全部取ってるけどな。よし、取れた。OK。これだね。このパッキンもちょっとこう古いパッキン全部。パッキンアウト。これで全くノイズなしやもんね。これじゃ全然いじる必要ない。問題はここだけ。これはなくなると怖いから、ここに置いとこう。抜けた。OK。で、これが抜けました。このセッティングで合ってんのかな。よいしょ、抜ける。これで抜けた。よいしょ。もう一息抜けた。OK。やっと抜けた。やっと抜けてくれた。これ入ったけど、結局ここだけ交換したのは。よっしゃ。いった。OK。